見つけて手伝ってもらいましょう。ちょっと待って。くしゃみ出ちゃった。耐えた。ここ、ごめん、ちょっと大きかったかも。爪を潤して。あげたよ。じゃあ、あっちの海に走っていこうか。こらえた。くしゃみです。岩くは助かったかの。助かりました。あと、リスナーさんたちも僕のくしゃみで助けました。あくび。よし。